こんにちは皆さん。この動画ではサウンドコアグローズピカの音量を変更する方法をお見せします。音量を上げるにはプラスの形をした音量アップボタンを使います。なのでそれを押すか押し続けてください。そうすると音量が上がるのがわかります。音量を下げるにはマイナスの形をした音量ダウンボタンを使います。もう一度押し続けてください。そして今音量を下げます。ご覧いただきありがとうございます。意義だったらチャンネルを登録して動画にいいねを押してください。私たちにとって本当に大切なことです。またね。